2月27日に使えるブレインロットのコードをすべて公開。相変わらずね、公式見れないのでみんなに紹介します。あとね、チャンネル登録してない方多いんです。みんながね、チャンネル登録してくれたら、なんとようこ100万人になってました。金立てもらえてたの。だからチャンネル登録お願いします。はい、というわけでブレインロットのコードかなり使えなくなってるものが多くなってたので、新しい動画でこれ更新してます。最新の動画です。あさってのね、朝からまたね、管理者イベントがあるので、その時に新しいコードが増えるけども、今あるコードがまた使えなくなってくるのも多くなってくる可能性があります。なのでみんな今のうちに使っちゃいましょう。基本的に、シークレット追加が1個、あとクールタイムスキップが1つ、他はほとんどクリスマスラマロットとかトキシックラマロット、ラブリーラマロットの出現のコード系です。さあみんなよかったらコメントお願いします。